はい、皆さんこんにちは。今日は14231でミドルゾーンでのボールを前に進めるを解説します。相手は1352になります。さらにダブルボランチの三角形を説明していきたいと思います。このフォーメーションを見ていただきますように、青の部分の真ん中が人が集まり、オレンジのスペースが空いてきます。そうしたスペースを有効利用し、ポジションを取ってみましょう。そうすると相手が動いてきますので、ボールホルダーに対してしっかりとターゲットとワイドをちゃんとポジションを取り、相手のラインを越えるようなポジションを取っていき、積極的にボールを前に進めていくことが必要になってきます。こういった場合でもサイド、真ん中よりいろんなところにボールが出せるようにポジションを取っていきましょう。次にシングルボランチですね。逆三角形のフォーメーションについて説明していきたいと思います。はい、この場合もサイドがウィークポイントになりますので、サイドを高く取ったりすることにより真ん中のスペースを空けてくるですね。そうしますと青のラインの突破ができやすくなり、さらに前にボールを運ぶ努力をしていきながらサイドを使ったり、そのまま相手の裏を使うようなボールを配球していきましょう。次に横一直線になっているフラットの352を確認をしていきたいと思います。サイドを積極的に上がらせ、中盤からサイドに入り動かしていきましょう。サイドを有効利用していくことがこの相手のシステムにとってみると弱点になりますから、積極的にサイドのギャップにボールを配球していきましょう。このような形で動いて足元、裏、真ん中というような形で3人が連携してボールを受けることが一つポイントになってきます。こういった状況においてもターゲット、ワイドというような形をとっていきましょう。それではダブルボランチのフォーメーションについての攻略を考えていきましょう。この映像は3に対して11が上がってくる対応の仕方を説明ですね。このような形でボールサイドに人を集めてきますので、相手のトライアングルの中にポジションを取り、ボールを積極的に前に動かす姿勢を持っていきましょう。そうしておくと相手がボールサイドに寄ってきますので、素早く逆サイドにボールを展開し、サイドチェンジを行い突破をしていくという方法もあります。当然同サイドでもいいですが、このような形で長いボールを使うことも有効的でしょう。次に8番が3番にプレスに行き、このような532を作り対応してくる方法の中では、サイドをより早くついていくギャップ、またこちらへの対応の間にボールを前にできるだけ早く進める方法を選択できるようにしていきましょう。そのためにはターゲットとワイドを的確に作りながらボールを動かすことが必要になります。次に11番と2番が積極的に前にプレスに来た場合には、裏のサイドが空きますので7番を動かしていきましょう。そうすることで空いたスペースをうまく6番や3番が顔を出しボールを受けることができるようになってくると、次の発展につながるでしょう。ここでは3番が内側に入ってボールを受け、9番、10番とコミュニケーションを取りながらボールを前に進めていきます。前に進めながらも7番を有効利用し、9番がさらにボールを受けることになりました。次は10番がボールホルダーに出て、前3枚、中盤2枚、後ろ5枚というような形の説明をします。この場合、真ん中にやはりボールサイドも含め人がいっぱいいますので、相手の三角形の間にポジションをしっかりと取れるようにしていきましょう。このポジションを取ることがとても重要になります。誰が入ってもいいですが、必ず相手のラインを越えたり、この三角形のポジションを取るようにしましょう。ワイドにラインを突破できるところに立ち、積極的にボールを前に進めていきましょう。このオレンジのところで数的優位ができています。赤、ターゲット、ワイド、ブルー、こういったところを使いながら
オレンジのサイドを積極的に使っていきます。そうすることで数的優位がサイドに出来上がってきますので、こういった場合も積極的にボールを前に進めていくということが一つポイントになってきます。次にシングルボランチについて説明をしていきたいと思います。この場合においても11番が積極的に3番にプレスに来ることが考えられます。オレンジのスペースが当然空いてきますので積極的に使っていきましょう。このようなポジションを取ることによって空いてくるスペースがまた6番のところで出来上がってきますので、6番に配球し7番3番9番のコンビネーションを使いながらボールを進めていくことにしましょう。必ずターゲットとワイドのポジションを取りながら前に進めていきます。今度は9番がボールホルダーに強く来て、10番、6番、8番が中盤としてプレスに来る形ですね。この場合もサイドを積極的についていくということをやってみましょう。逆サイドに展開するパターンもありますが、積極的にギャップができた相手の間にボールを配球していきましょう。11番、2番がまた積極的に前に来ましたので、サイドを使っていくパターンを確認をしていきます。6番が空いたスペースで受け、シンプルにボールを運び出し、前にボールを配球していきます。このような形で前にというポジションを取っていけるようにしましょう。次はシングルボランチがディフェンスラインに入り、2番、11番を押し出す方法を説明していきます。このボールホルダーに対して1対1が出来上がっていますので、2対1数的優位を作るためにオレンジの青のチームがポジションを取っていきます。さらに3番が出ることによってスペースができ、7番がボールを受けやすくなります。そのスペースを有効利用し、3番、9番、10番のコンビネーションを使いながらボールを前に進めていきましょう。次に中盤の3枚をフラットの対応を確認をしていきます。この場合は10番が出てきて同じように532になりますので、前のビデオを見ていただきたいと思います。11番が出てきた時も同じように6番がスペースでボールを受けやすくなります。この場合も532になりますから、前のビデオを見ていただきサイドを突破していきましょう。次は9番が外を切ってきて中誘導をしてくる方法を説明していきます。この場合真ん中に人が集まりますから、6番がボールをうまく受け出し、7番にインサイドを取らせ、3番を高い位置に進めさせます。そうすることによりサイドにスペースができ、積極的にボールを動かしやすくなるかと思います。それでは皆さんいかがだったでしょうか。352に対するボールを前に動かすの説明でした。